今の利益を追求すると社員の育成ができませんよ。逃げ道なだけですよ。言い訳したいだけでしょと。結果育つと思います。こんにちは、本地です。このチャンネルでは今の時代に通用する組織づくり、育成術など役に立つ内容をお話ししています。ぜひチャンネル登録をお願いいたします。はい、本日もお願いします。お願いします。今日の質問テーマがですね、人材育成についてなんですけど、なんか最近人材育成がうまくいかない会社って多い印象なんですよ。特に人が育たない組織になってしまう根本的な原因っていうのを門社長にもお聞きしたくてですね、今回もまたちょっと僕なりに3項目ぐらい要因となるものを考えてきたので、最初にちょっとまずそこからちょっと門社長に発表させていただきたいなと思っています。はい。一つ目の要因がですね、成果よりもプロセスを重視しすぎるというのが要因の一つとして考えられるんじゃないかなと思ってまして、ここはどう感じますか？僕はむしろ逆だと思いますけどね。あ、逆ですか？プロセスよりも成果を重視しすぎるとですか？要はよく言う、はい、成果を出すことももちろん大事なんですけど、はい、成果を出すことがもちろん目的なんですよ。だけど、そのプロセスにやっぱ再現性がないといけないですよね。できる限り。成果ももちろん大事なんですけど、はい、成果を過剰に意識しすぎると、結局、成果を出せばいいんでしょと。結局こういう力学も働いちゃうわけですよね。なるほど。成果かプロセスかどっちかが良くない悪いとかでは本質ないんですけど、はい、どっちかを重視しすぎるからダメなんだっていうのも正直ないですよね、別に。マニュアル化した方がいいし、考えさせるか考えさせないかなんですよ。だからどういう場所、フィールドがあったとしても、データがあったとしても、それについて考えさせるか考えさせないかなんで。なるほど。プロセスを管理しすぎると考えないことになっていくよねっていう決めつけが良くないんですよ。はいはい。どっちかじゃないんですよ。どっちにしても考えさせることをやらせるかやらせないかなんですよ。考えるべきことを考えさせるっていうのは多分本当は正しいんですよね。これが人のフェーズによるだけです。なるほど。成果よりもプロセスを重視しすぎるのか、はい、プロセスを成果よりも重視しすぎるのかってどっちでもいいですよ、別に。ありがとうございます。2つ目がですね、短期的な効率だけを追求する。この点についてはどう思いますか？これもちょっとね、反抗的になりますけどこれも短期的な効率だけを追求するのが悪いのかいいのかっていう話でいくとどっちでもなくて、例えば会社でよく起こることは、今の利益が大事ですか？先の利益が大事ですか？今の利益を追求すると社員の育成ができませんよ。だから長期での利益出せません。でも今の社員の育成をするんだったら、今目の前の利益出せないんですよ。こんなバーターいつもみんな持ってくださいね。両方だ両方っつって。だって会社の経営ってそうでしょって話。長期的に考えてめちゃめちゃ育成大事だよねって育成したとしても、今目の前に立ち行かなくなって潰れたら意味ねえじゃんって言うんですよ。間違いない。で、短期的な逆に今度利益さえ追求しすぎて、それこそ社員を疲弊させて会社として立ち行かなくなっても意味ねえじゃん。だから必ず両方やんなきゃいけないんですよ。だから考え方としてはどっちかトレードオフに全てがなるっていう考え方やめましょう。単純に短期的な効率だけを追求するから人材が育成できないんだっていうのは、逃げ道なだけですよ。言い訳したいだけでしょと。だからそれってイコール時間があれば社員育成じゃできるんですかっていつも言うんですよ。じゃあ無理やり時間を作りますよと。じゃああなた次の1ヶ月例えば支店長の業務しなくていいから、代わりに支店長俺やるよと。じゃあ1ヶ月時間あげるから育成してみたいに言ってもできないんですよ。時間の問題じゃないじゃんってなるからね。確かに。まず時間があればできるっていう概念を消して、どうしたら育成に関わることで一番インパクトが強くて優先順位高いのは何なのってもうちょっとちゃんと考えてから提案してよ。それに時間が必要なんだったらいくらでも頑張って協力するよ。結局こんなこともいつも言われますけど、言い訳したいだけじゃんと。できないっていう言い訳を作ってるだけでしょって言ってたんですよ。確かに。そうかもしれないですね。3つ目、これちょっと言うの怖いんですけど、フィードバック不足。それは育成できないですよ。フィードバック不足というか、これもフィードバック不足が全てじゃないんですけど、従業員の立場からしたら目標がない。今自分のレベル、現在地がわからない。これが始まってる時点でもうフィードバックもクソもないじゃないですか。だって目標ないんだから、現在地分かってないんだから、それはモチベーション失いますよね。そりゃそうだってだけの話。
いや、おっしゃる通りです、本当に。3つの僕が考えてきた項目はちょっと的外れだったんですけど、どう思いますか？人が育たなくなる会社組織の構造とはっていう。すごい、これもざっくりになりますけど、はい。結局、人が育たなくなる組織は、停滞してる組織とか、伸びてない組織なんですよ。人を一番育てるためには、重要な要素って会社が成長することですよ。会社が成長し続けさえ拡大すれば、拡大に向かっていれば、必ずいろんな機会提供が入るんで、結果育ちますよね。なるほど。もっと言うと、究極はピンチも育ちます。ピンチも育つ。波乱万丈の方が育つってだけですよ。いい言葉ですね。究極ここっすね。黙ってても足りないから機械提供がいっぱい降ってくるんで。なるほど。それが一番育ちますよ。家々変わらずにずっと現状維持みたいな会社、シスも変わりません。役所者も変わりません。育つわけねえだろって感じなんで。だから一番構造的にはやっぱりこの波乱万丈とか、成長拡大してるとか、これが一番やっぱり重要な要素ですよね。これがあれば、勝手にいろんな仕事とか機会が降ってくるんで、やらせなきゃいけないとか、やってもらわなきゃいけないとか、人が足りないから募集するとか、育成しないといけないとか言ってるけど、結局それが育成になるわけですよ。やらせるとか経験させることが一番強いわけで、じゃああなたねと、全部がっつり説明書を渡すから、その通りに自分でやってくれるかなっていうことと、説明書も渡すけど、やってみようとりあえずと。サッカーだったらルールとかそういう基本的なことは学習してからじゃないといけないけど、それをもとにまずやってみようなんですね。スポーツもそうじゃないですか。じゃあ本読んだだけでと、やり方とかを全部 YouTube で見ただけで、プロ野球選手になれるのは全然なれませんよね。やりますよねって話なんですよね。やることが一番やっぱりその効果があって、それの復習でいろんなテキストだったりとか論理的なところをこうやっていくわけじゃないですか。だから結局人が育ててるのも同じことだから、実践をしないのに人を育てる時間がないんですよとか、実践しとるやんって意味ずっと目標を与えたりとか、設計一緒にしたりとか、現状位置をちゃんと把握させたりとか、ちゃんとそのステップをつけていくことで本人が意識をするっていうことも大事ですし、繰り返し PDCA を回すみたいな、これが一番実際育つはずなので、確かに基本的にはやっぱりそうなんですよ。波乱万丈、もしくは成長してる、これが一番の要素だから、これがないとやっぱなかなか成長しにくいっていうのはまずありますよという話ね。でそれがあって結局会社の構造が固まっちゃうとかっていう形はありますよね。なるほど。先ほども言った通り考えさせることが重要なんですよ。考えさせる仕組みをやっぱ作んなきゃいけないんですよね。自分に向き合うとか、自分の将来を考えるとか、自分の今の課題を考えさせるとか、自分ができることできないことを考えさせるとか。だからさっき言ったように成果かプロセスかとかじゃないんですよ。短期的か長期的かとかでもないんですよ。フィードバックするかしないかじゃないんですよ。考えさせろと。なるほど。考えさせる機会を作れるかどうかなだけなんで、適切に支援応援するだけですよね。子供に例えたら一生懸命塾に通わせて、一生懸命教材買って、一生懸命ああだよこうだよって言ったところで、本人がやる気がなかったら、本人がそれに向けて頑張るところに主体性がなかったら、やっぱうまくはいかないわけですよ。じゃあどうしたら本人が勉強を頑張るという主体性を持つためにどう動機づけをするかとか、どう考えさせるかとか、なぜこの勉強ができないといけないのかとか、なぜこの問題が分からなかったのか、分からなかったんであれば答えを教えるんじゃなくて、答えに結びつけられる考え方とか方程式をちゃんと学ばせないと、この答えを出せないわけじゃないですか。何かというよりかは考えさせることに一個ずつこういうフィードバックを使ったり、時にはプロセスをフォーカスしてみたり、成果にフォーカスしてみたり、短期的な効率だけフォーカスしてみたり、長期的に考えさせてみたりとか、考えさせるためにうまくこのポイントを使うだけで、何をやったから成長しますよってことはない。考えさせた分だけ成長します。考えさせて実行させて PDCA 回した分だけ成長しますっていう感じです。すごく理解できました。ありがとうございます。要因としてはやっぱ会社が成長しているとか、ピンチも含めて波乱万丈だとか、そういう環境的な方が結果育つと思います。何をやったから育てられる、何をやらないんだから育てられないじゃなくて、根本的にはやっぱ考えさせる機会をちゃんと提供して、自分で考えさせて、ちゃんと行動させて、PDCA を回すみたいな。
こういうことを自分で考えさせる、やらせると。考えさせるっていう意味では計画もそうだし、振り返りもそうだし、やらせると。これが一番結果育つので、そういう仕組みを作っていくということが重要だと思います。はい、ありがとうございます。皆様からいただくいいねやコメントはいつも見ていて励みになります。この動画が気に入ったらぜひいいねやコメントをお願いいたします。